ああ、本当の時別れとけばよかった。気づいてたのに、あんたが雑魚だ。もうちょっと、お前もうそうやって絡むのいい加減にしろよ。もうこっち来てからずっと不機嫌じゃないか。こっちに来てからじゃねえよ。お前といるからずっと不機嫌なんだよ。稼ぎもないくせにへりくつばっかこねて食い地だけ張りやがって雑魚が。あ、もうちょっとアッキーの前でそういう言い方やめろ。ちょっとだいたいさ、そっちが雑魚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 言うからそうなっちゃってんじゃないの。人のせいにしないでくれる。もともと才能ない雑魚だからって。いや、じゃあその雑魚と一緒にいることを選んだお前も雑魚だろ。そうだよ、私も雑魚だよ。あんたほどじゃないけど。あー、ダッサ。ほんとダサいわお前。宇宙一ダサい。もう一緒にいたくない、顔も見たくない、マジ死んでほしい。いいか、いい加減にしろ。何切り、え、怖いんですけど。あ、そういえばさっきチョップしたよね。え、手が使えなかったら蹴り、あー怖い。そのうちもっとひどい DV とかやりだすんだよ、お前みたいな雑魚は。喜劇愛妻物語。